以上で、それでは、皆様おはようございます。週によってお話をする箇所を変えるという、ことを私は今やっておりますけれども、聖書をまんべんなく読むという目的には合致します。どうしても連続公開で一つのことばかりやってますと、それしかない。ルカによる福音書なんかやってますと3年ちょっとかかりますので、そうすると3年ちょっとはずっと福音書しか学ばないというような方なんですね。で、書館に行くと何ヶ月か続いて、で旧約聖書となってまだ何回もですから、いつまでたっても終わらない。で、ですから、ちょっとずつでもいいからとにかく聖書のいろんなところからお話をするということを今しようという、そういうことで、旧約をしゃべる日、福音書をしゃべる日、書簡をしゃべる日というふうに分けていくわけであります。でしかし、だいぶこれ飽きましたね。ルカによる福音書、この前話したのはいつかというふうに調べてましたら、12月12日でした。したがって12月の第2の日曜日から今日1月の第2の日曜日までほぼ1ヶ月飛んだわけであります。ですからちょっと復習しておきますね。で、12章のところから、数えきれないほどの群衆を前にしてイエス様がなさった、説教が述べられているわけでありますが、現在まだ弟子たちに語りかけている箇所の中にあります。一般大衆ではなくてお弟子さんたちに特別に教えている、そういう箇所を今見ているわけであります。そしてその教えの特徴も、最初のうちは恐れるな、心配するな、思い悩むなという否定の命令形で語られていたんですけれども、だんだんとより積極的に富を天に積みなさいというような形に変化していきましたね。で、今日のところも目を覚ましていなさいと、用意していなさいという積極的な命令が語られております。で、腰に帯を締め、灯火を灯していなさいというふうに語られていますけれども、これはあくまで比喩的な意味であることは言うまでもありません。で、ユダヤ人の服装というのは、男でありましても結構長い衣装でありまして、足首ぐらいまで引きずるようなものです。男の人が着ているガウンよりもうちょっとその丈の長いようなものだというふうに思ってくださればいいんですね。ちょっと見た目この辺で襟の感じは日本のこの着物のように似てますけれども、袖が違いますね。筒袖です彼は。で、だらっとした服を着ています。で、なぜあんなにだらっとしているのかと言いますと、これは暑いからです。暑い土地は体温の方が外気よりも低いんですね。ですから体をすっぽり覆っている方が体温に服の中が近くなるので涼しい、外の方が暑いという不思議な感じしますけどね。人間の体くっつけてる方が涼しいというそういう世界でありますので、そうやってだからダブダブの服からなるべく光を反射するような服、白い服を着るというのはそういうことであります。ただ、日本の着物もそうなんですが、仕事をする上ではこれは邪魔です。で、そこで、日本だっていろいろ邪魔にならない工夫があるわけですよね。特に日本の場合ここはね袖が問題ですので、これはたすきをかけて落ちてこないようにしたい。で、その上さらに女性なんか割烹着のようなものを着てくるんでしまうということもします。で、男の場合どうするかって言いますと、江戸時代の職人なんかは短い着物があったりですね、でそれを着たり、あるいはそれが間に合わない時には隠し上げてからげる、裾をからげる、
結構お尻が丸見えになるんでなんですが、そういう格好をしています。でユダヤ人も結局からげるわけです。だから腰に帯を締める、しなくてもいいんですから、帯をするわざわざ。そしてその帯のところにこの持ち上げてこの裾を突っ込む、こういうことで仕事の格好をしたわけであります。これはどこの世界でもそうですね。ローマ人のだから格好見たら分かるわけですよ。長い衣装着てたら貴族です。で裾をからげてあったらみんな仕事してる人たちです。そういうふうに見てすぐに分かる、そういう格好をしなければいけないわけですね。ですからここでイエス様がおっしゃってるのはお仕事モードに入りなさいということですね。そして、ご主人の帰りを待ちなさいということを言っているわけです。でここで強調点は実はあなたの腰というね、あなたはというこの言葉に強調点があります。で、ですから他の人はともかくもあなただけはこれこうでありなさいという、そんな文章であります。主人が婚宴から帰ってきて戸を叩くとき、すぐに開けようと待っている人のようにしていなさい。主人が帰ってきたとき、目を覚ましているのを見られるしもべたちは幸いだとイエス様は続けてらっしゃいます。現代の労働基準法から当てはめるとね、こんななんていうかいつまでもだらだらと続けるようなことはダメというふうに言われるでしょうけれども、昔はこれそうなんですよね。で待っている人たちとの身分はおそらく奴隷であります。で主人が待てというふうに命令した以上、どんなにすることがなくても待ってなければいけなかった。で婚宴ですからいつ帰ってくるか分からない。大体ユダヤの婚宴というのは1週間は続くもので、婚宴に行ってくるって言って2日3日で帰ってくることはまずない。喧嘩すれば別ですけどね、帰ってくることはまずないって1週間ぐらい先かなということを見当はつくんですが、1週間ぐらい先なのか、あるいはもう10日先なのか2週間先なのか、これはもう分かりません。でだから遅くなってくるかもしれないんですね。で今のようにメールとか電話はありません。何の連絡もだからこの使用人たちはただ帰ってくるのを待つしかなかったわけですね。で、毎日毎日帰っても来ないのに臨戦態勢でいるというのはこれ結構大変なことでありますけれども、しかし、イエス様の本意は即座にすべきことをするということですよね。で、ご主人の命令っていうのもそんな待ったはないんですよね。ですから帰ってきて速攻に言う言葉なんてのは決まってますよね。昔の男の人がよく言った言葉、そのまま当てはまるかな。飯、風呂、寝るそういう命令ですよね。だから食事って言われたらもうすぐに食事しない。風呂って言われたらもうすぐに沐浴できるようにしないといけないっていうのはそういうことであります。でその準備を何もしてなかったら食事って言われたってパン焼くところから始まりますからね。そうするととても2時間も3時間もかかっちゃうんです。ですから臨戦態勢ですぐに動けるようにしている、そういうしもべは幸いであるとこうイエス様はおっしゃるのであります。そしてね、ここでね、大変面白いことは、しもべたちが自分に忠実に仕えているということを知った主人の喜びようは、主人は帯を締めてこのしもべたちを食事の席につかせ、そばに来て給仕してくれるとこう言われていることなんですね。ではっきり言っておくとイエス様おっしゃいますが、この言葉は非常に有名な言葉で、アーメンに言うということですね。で
で、アーメンという言葉はヘブライ語の真理を意味するエメスという言葉から来ているので、この最後にアーメンというのは自分が今捧げたお祈りは真実だという意味と、神様はそれを真実に叶えてくださいますという意味と2つ持っています。だから祈った内容に同意もしてないのに、あるいはそう思ってもいないのにアーメンなんて言えないですよ。本当に心からそういうふうに信じるからアーメンと同意するんですね。で、だから意訳すると心から真実に誠実に言うのだがというそんな意味ですね。で、その主人の喜びようは大変なもので、刺客が逆転するわけであります。奴隷たちを食卓につかせ、ご主人の方が給仕で、この場合の言葉はね、ディアコノスなんですよ。あたかも使えるものであるかのように食事の世話をしてくれる。こんなひっくり返ったようなことは当時の世界決してしなかったわけでありますが、まるでそういうことが起こるというふうにこう言われるんですね。で、17章8節なんかに別な例えで、どんなにしもべたちが大変な状態にあっても、ご主人は言いますよね。まず私に給仕するようにというふうに命じますからね。これが普通の世界なんですよ。ところが、もう全くひっくり返ったことが起こる。ね。しかしこれは週末の日、この例え見てて分かるように誰が帰ってくるかっていうと、これはイエス様なんですけどね。そのイエス様が帰ってくる日、週末の日、このことが実現するのだということなんです。で、38節も似たような例えが続きますね。主人が真夜中に帰ってきても、夜明けに帰ってきても、目を覚ましているのを見られるしもべたちは幸いであるというふうに言われております。で、この真夜中、夜明け、第2の夜回り、第3の夜回りという表現です。で、この辺はですね、事細かに意味を考える尺儀やってますと気になるので、ユダヤ式なのかそれともローマ式なのかという議論があります。ユダヤ式は夜中を3つに分けます。4時間ずつ3つに分けていました。で、それに対してローマ式は3時間ずつ4つに分けていました。だからそうすると第2と第3のその位置が変わってくるんですね。時間がちょっとずれます。ローマ式だと最初のが9時から12時、次のが12時から3時。ユダヤ式だと最初のは10時から2時、後の方が2時から6時という、こういう時間になるんですね。こういう話してますとどっちでもいいっていう顔されますけれども、細かく決めようと思うと細かくしなきゃいけないですね。どっちなんだろうっていう気になるところであるんですが、一般に教会福音書マルコルカはユダヤ式というふうに言われています。で、ヨハネによる福音書だけがローマ式なんじゃないかというふうに言われております。ともかくも、後々このイエス様の受難でね、ゲツセマネの逮捕時間とか夜通しの審問の時間とかいうのも全部関係しますので、それでなかなかややこしくなるんですが、ルカのような異邦人が相手に書いてますので、ローマ式してても良さそうな本なんですが、ルカはどうもユダヤ式で書いているのだというふうに言われます。だから真夜中というか夜明けに近いんでしょうね。永遠にしもべたちは待っているんですね。命令を勝手に変更することはできません。
そういうあたりは軍隊に似てます。今の私たちは軍隊っていうのはほとんどね知らない。自衛隊とかね警官とかねそんな仕事してたらちょっと階級性のあるとこ行ったら分かるんですけど上官の命令は変えられないんですね。上官なら変えられるんです。上官の命令があると上官は取り消さない限りは続けます。だからだらけているわけにはいかない。ただひたすらに来たらすぐに取り掛かれるように待つわけです。そのようにキリスト者はイエス様がいつまた再び来られてもいいようにきちんと待つということが言われているんですね。この目を覚ましているという言葉で、このラテン語からグレゴリウスという名前が生まれます。今我々が使っている教会歴はグレゴリウス歴です、カレンダーそのものがグレゴリウス歴ですから、そこで名前が聞いたことあるんです。で、英語はグレゴリー、省略するとグレッグなんていう名前になりますが、日本語だったら何だかな、目覚めているのに覚めようって言ったらおかしい。覚醒というのがいいかもしれない。で聖書の中ではあちらこちらに、キリスト者の特性を語る言葉が出てきますが、それが一つが目覚めている、起きているということであります。もちろんこれは肉体の眠りを禁じているわけじゃありませんね。過ぎた修行の中には寝ないというのがむちゃくちゃなというふうに思いますが、本当に全然寝なかったら1週間で気が狂う、1月も経つと死んじゃうというふうに言われますが、体の眠りを禁じているわけではないんですよ。あくまで霊的に寝ないということですね。信仰を眠らせてしまわない、休眠状態にしない、あるのかないのかわからないような状態にしない、そんな意味ですね。で、これね、なかなかね深刻な話で、寝てると意識ないでしょ、基本的に。そう思うんですね。私も最近年なんか知りませんけど、ちょうどね夜の夕食を終えた後の時間、2、30分なんて意識のない、意識が飛んでる時間がありますね。テレビを見ててふっと気がつくとその番組が終わってる。ドラマなんか見てても典型的です。初めのところは覚えてるんですけど、もう終わってるもんね。ところあってね、ところどころフラッシュのように覚えてますけど、全然覚えてない。でそんな風にして信仰が続いていると言えるのが、時々フラッシュのようにあるけど、ほぼ全部記憶がなく飛んでしまう。でこういうことは非常にまずいですね。で信仰が寝ちゃった人、これね、信仰はね、案外と思ったより早く寝るんです。本当に油断してるとあっという間に寝ます。だからじゃあすぐに寝ちゃったらまたすぐ起きりゃいいやって、そう簡単じゃない。一回寝ちゃった人の眠りはすごい深いですね。起きないんですね。だからこそ信仰というものについては目をがっちり見開いて寝てしまわないように気をつけていなきゃいけないということがもうずっと聖書の中であちこちで言われてるんですね。起きてろって、眠るなって、目覚ましていなさいっていう勧めいっぱい出てきます。
だからこそ教会はあるいは牧師は礼拝に行けなかったらせめて CD でも聞きなさいとかね、 YouTube 開きなさいとかいろいろ言ってますよ。それはもちろん生で聞くのとは全然違っていますけれども、しかし信仰を眠らさないためには必要なことなんですね。ただなかなかする時間も見つからないということはもうよく言われます。しかしもう甘く見てから非常に困るので、驚くほど簡単にあっという間に信仰は寝るんです。だから怖いんです。でイエス様はその再臨が来る日の突然性を、盗人泥棒で例えています。家の主人が泥棒がいつやってくるかを知っていたら自分の家に押し入らせば死ぬであろう。泥棒予告の代表例がかの有名なアルセーヌ・ルパンですね。若い頃はよく読みました。シャーロック・ホームズとアルセーヌ・ルパンはほぼ同じ代ですので、よく読みましたね。中学校の図書館には必ず少年もののやつがあるんですよ。これとにかく全部読んでいって、で本物が欲しくて、買ってきました。まだあります。ルパンの方なんか堀口大学っていう人がいらっしゃいますね。言葉古いですね。私はなんかルパン言ってないです。はいわっつってますね。だからあとシャーロック・ホームズのやつも時々読めんかって言われてますね。難しいです。で、自慢じゃありませんが一応全部あります。で途中角川だったかな、あれでは手に入らなくなってしまったので早川の方で買いましたので、ルパンというのはリュパンでアクセントは後ろの方にあります。ルパンですね。でアルセン・ルパンを予告してくる。もう一人の予告する代表っていうのが探偵明智小五郎のシリーズに出てくる怪人20名ですね。こっちはジュビナイルの少年小説で全部読みましたけれども、テレビでね、30歳ぐらいの頃だったかな、天地茂という俳優さんが明智小五郎をやってたやつで、シリーズでずっとやってますよね、実はね。で、それ見ました。で予告泥棒っていうのはね、その予告したその時に盗んでるかって言ったら必ずしもそうではありませんね。事前にちゃんと準備をしてあるんですね。そうでなかったらおそらく無理だし、そんな厳重な監視のもとに消すってわけにはいかんとは思うんですけどね。で私自身が幸いにして盗まれたという体験は一度もありません。現在なんで、ただ子供の頃にいた教会では夜中に2度3度幼稚園の職員室に泥棒が入ったことがあるんです。で先生たちが職員さんたちが置いているなんていうか置き財布というんですかね、財布忘れた時のために置いてあるお金が盗まれたということがありました。だからあと他にちょっとこれはもっと深刻な日曜日泥棒なんですね。牧師書斎に置いてあったお金が日曜日に持ってかれたということですし、同じように職員室に日曜日に泥棒があった。だから人を疑うわけじゃありませんけど、用心をしてないといけない。クリスチャン・スチュワードシップという
原則を時々お話ししますけれども、キリスト者はこの世で自分が神様から預かっているものというのは責任を持って管理してないといけないという原則があるんですね。ですからわざわざここで盗めますよみたいなそんなことをしちゃいけない、取っちゃいけませんよということがはっきり分かるようにしてないといかんと。現代なら暗証番号をきちんと変えなさい、もうちょっと複雑にしなさい、26かけなさいとか、いろんなことが言えると思うんですね。でただちょっとこれ余談ですけど、一つだけこれは言われても私はしないってやつがあります。でそれは監視カメラつけることです。教会に監視カメラつけて録画しちゃうと誰が来てるか出入りが全部わかる。これは良くない。教会には出入りがわからんで来たい人がいるからです。したがって教会には監視カメラを置けない。で置けないだけにいろんな点で注意がいる。これは覚えておいていただきたいと思います。それから映像ハッキングなんかで撮られてしまうというそういうケースがありますから、基本的に家の中でやってると CCTV ですから、クローズドサーキットってこの中だけのものですから、それをハッキングするっていうことはテレビで見てるみたいにそんなものまで全部外へ流れるということはないとは思いますけれども、しかし危ないのでそれはしない。書斎のドア鍵についてもちょっと言われたことありますけれども、これは見られたら困る書類もあるからです。部外秘ってやつがあるんですね。ですからそれ見られたら困りますので、書斎には日曜日、今日もそうですが鍵かけてあります。さてここまで進んできてイエス様があなた方も用意していなさい、人の子は思いかけない時に来るからであるとおっしゃいます。これで世も終わりの再びイエス様が来られる、目に見える形で来られる時の話だということが分かります。でこのあなた方も用意していなさいというこの言葉を直訳すると、あなた方も用意のできたものであればという表現です。でこれは実はこれでも実は冗長な翻訳で、最もイメージがつきやすいのはもっと単純なものの言い方なので、スポーツ競技のトラック競技の用意ドンドンに近いですね。原則テレビ小説でもそんな題のやつありましたよね、用意ドンって。で、英語の表現が聞いてるとセットyour position って言ってる場合があるんです。それからレディーでパッという音が聞こえますが、とにかくいつでも応じられるように待っていたという、まさにセットしてください。だからちょっと待ってもうちょっと後でなんてことは言い取れない。1秒を争う緊張感がある。ぐずぐずしてる間にドンって言っちゃったらいけません。とは何とか言いながらキリスト教は2000年待ってるじゃないかっていうふうに反応されるかもしれないです。でこの質問はキリスト教に対する質問で必ず出てくるもので、どう答えようとごまかしているように聞こえるので非常に答えにくい代物の一つであります。一つはね、時間感覚が私は違うと思うんです。なんだかな、今ここにもありますけれども、ミルトスっていうのは、基本的に幕焼けなんですね。神の幕屋っていうちょっと異端と騒がれたことがありますが、これ神の幕屋が作っているものでありまして、そのイスラエルを映しているのを見てゆっくりと時が流れるという表現がどこかにあったように思うんですけど、
そのゆっくりとってのは日本的な感覚なのかなって感じですね。都会に住んでる人間からするとゆっくりのように見えるんですが、あんまりゆっくりとっていうのはそんな正しくないような気がします。で、日本は第二次世界大戦以降急激に社会が変わりました。で、いろいろありますね。高度経済成長の時代、オイルショックの時代、バブル景気の時代、それから低成長時代、いろいろと価値観が変化していきます。で、そういう中でよく言われるのが古いっていうことです。自分が古くなってきたからひがんでるわけではないんですけれども、古いっていう言葉を随分言われたような気がします。その賛美は古い、そんな言い方は古い、礼拝の仕方が古い、伝道の仕方が古いといろいろ言われてきたような記憶があります。で、教会のいろんなことに対して、あるいはいろんな習慣に対してそういうふうに言われてきた。で、これはやっぱり現代感覚なんですね。時間が経つと古くなっちゃう。でもそうですね。時間が経つと古くなる。30年、40年ぐらいでも古くなるんですね。しかし、聖書の世界というのは、これはね、そんな古くならないんですよ。なぜかと言いますと、神様の約束は揺るがないからですね。こんな30年、40年経ったぐらいで神様の約束は古くならないんです。1000年経とうと2000年経とうと神の約束は生きてるんです。で、これはもう不滅で不変に立ち続けます。だからイスラエルがなんでパレスチナの占領地に対してあんなに堅くなかっていう、これは理由の一つですね。あれは自分たちの、その後にどうこう起こった話なんか知らんという、そういう感覚があるんですね。それがいいかどうかは別ですけど。で、1000年や2000年というのは契約がぐらぐらするにはそんな長すぎる期間ではないんですね。だから神様は常しえに変わりない。だから神様の約束はつい機能した約束のように神を覚えているということなんですね。で、この感覚で例えば第2ペトロの2の8、3の8なんかを考える必要があるんですね。主のもとでは1日は1000年のようで1000年は1日のようです。もう本当にもろにユダヤ的感覚です。で、もう一つ人の子っていう言葉も、キリスト教関係の書物の中で残念ながら時々間違ってます。人の子という言葉から受ける感覚なんですね。で、これはイエス・キリストの人間性を言っているんだというふうに誤解する人が多いんですね。で、だからローマの信で手紙のどっかの言葉を使ってキリストの弱さを意味しているんだというような解釈をする人が結構いる。で、例えば福音書を説明するので、これは神の子イエスについて書いてある。ルカ福音書は人の子イエスについて書いてある。そういった場合のその人の子っていうのは人間的なイエスっていう意味で使ってるんです。で、これは私は正しくない、あまり正しくないと思ってます。で、亡くなりましたけど榊原康夫っていう我々の世界で非常に有名だった先生は、聖書のいろんなメシア表現の中で唯一ユダヤ人の誤解に染まっていない呼び名が人の子だったと。神の子を使うと、ダビデの子を使うと、メシア使うと、もう全部そうなんですが、みんなユダヤ人のイメージがある。それで考えられたらいけないので、それでダニエル書7章に出てくる人の子のようなものという言葉を使って人の子、自分のことを言っている。だから人の子っていうからって言って人間性を意味しているわけではない。人
人の子のような神様に並ぶダニエル書のねお方なので、基本的に神の子、しかし人に見えるということを言っているんですね。でその他にこれはもう今回来てることをこれは言ってるに過ぎないなんていうすごい解釈があるんですが、これも無理です。やっぱり世の終わりの時にもう一度来られる二度目の来訪のことを言っている。だからもう一回来ることを再臨って言うんですね。再臨の時の話であります。でそれは思いがけない時なんだ。誰もが予想しないような時に来るということが言われているんですね。しかしながら思いがけない時って感じるのは、これは何て言うかな、まっとうなキリスト者にとってではないんですね。これはイエス様を信じない者にとっては思いがけないんです。で主の到来は遅い、もう来ないんじゃないかという人たちが必ず出てきます。で皆さんはレフトビハインドという小説をご存知でしょうかね。ニコラス・ケイジが主演で映画になっています。見なさいって言ってるわけじゃなくて、この神学立場は私たちが改革協会で受け入れるものではありませんのでお勧めはしません。どういう話かというと、世界各地で人が消えるんですね。でこれは再臨が来る前にちゃんとした信者はみんな天国に迎えられちゃって消えちゃうという、そういうことなんですよ。つまりこの主人公は自分の奥さんが消えちゃう、飛行機の中で機長が消えちゃう、いろいろとこうみんな消えちゃうんですよ。つまり自分は残ってるということは、これは早く言うと乗り遅れる。お前はちゃんとした信者じゃないと見なさい。でそれで彼は必死になって奥さんに会うために一生懸命なっている、そういうお話ですね。で、なんで神学が違うかというと、セコンドチャンスなんですよ。結局ちゃんと神様が設定していることをイエス様がおっしゃっていることにもう一個加えて、やっぱりもう一回やり直すチャンスあげなきゃおかしいという考え方に基づいてやり直しのための機会を与える。それがこのセコンドチャンスのこのレフトビハインドの教えだったというふうに思うんですね。でこれは聖書の教えじゃありません。賛成できません。でやはり聖書ははっきり語ってますので、ここに書いたらイエス様の例えの通りです。主人が帰ってきた時にそれを見られるものは幸い。いつ帰ってくるかわからない。だからそれに対して常に備えをしていなさいということを言われてるわけですね。早くとも信仰を常にキープして、いざとなったら思い出せばいいという、そういう感覚じゃダメです。子供の時にこういう話を聞いたら、日曜学校の生徒たちは必ず裏でね、いや再臨が来た瞬間に悔い改めたらいいんだって言ってる子供たちがいました。見たら遅い。見てから悔い改めようとして遅い。だから常に信仰を保ってなければいけないというのが寛容な教えです。だからそういうこうなんて言いますかね、途中眠っててもいいんだっていうのはダメですね。で詩編123編の123編を特別にお読みいただいたのは、主に目を注ぎ続けるという視線が明確に述べられているからですね。で遅れることなく直ちに取り掛かれるように備えている。これが私たちの姿勢であります。でユダヤ人の教訓集を、ミシュナーというふうに言いますが、
そのミシュナーの中に、私たちは主のものです。だから私たちの目は主に注がれていますという言葉がありますね。この言葉に私たちは全面的にアーメンであります。主が来られる時に備え、私たちも天に目を向けて、そこからそれず、また信仰を巡らせずにいくと思います。お祈りをするんです。天の生ける誠の神様、どうか私たちの信仰の目を常に覚まし続けてくださいますようにお願いいたします。大変なものですから、すぐに眠りかかります。どうかお神様、お導きください。本当に主イエスキリストの皆を通しお伝えします。賛美歌の174番を